ラッキーチャンジャー。今日は神戸北野にあるスターバックスへお邪魔しようと思うとる。ここはトアロードから北野坂に向かう通りの異人館通りという通りじゃ。この通りには約100年ぐらい経った建物も残っておるぞ。なかなか維持をするのに大変でしょうな。しかし見る側としてはとても美しいから嬉しいですよ。さあここは北の坂ですな。南は三宮、徒歩で約10分ちょっとかの。三宮から10分ぐらい坂を上がってきたら、ここ北の坂の先はもう山ですな。お、向こうからインドの方ですかの。お洋服の色が美しいですと、なかなか日本人には着こなせません。おー美しい、相当なお出かけ着ですな。おーここが北野のスターバックスじゃ。ここは登録有形文化財で木造2階建ての洋館なんじゃ。もう建ってから100年以上経ってるぞ。最初のこのオーナーはこの家の持ち主じゃの。アメリカ人じゃったんじゃが、その次に所有した人は NHK 朝の連続テレビ小説風緑というのに登場したドイツ人パン職人ハインリヒ・ブルクマイヤーさんが所有しておった。そしてその息子に継がれたんじゃの。その息子の名前がフロインドリーブさんといって、神戸では超有名なドイツパンとパイとクッキーのお店のフロインドリーブというのをやっておるんじゃ。さあここのスターバックスは建物が古いからとても落ち着くんじゃよ。このスタバであまり勉強している学生はみんの。ラッキーちゃんはここへは時々お散歩に来るんじゃよ。さてさて2階に到着。外国人の住まいというのは天井も高くて広くて、日本人には到底考えもつかん建て方じゃの。素晴らしい。調度品も古くてとても趣があるんじゃ。スタバでお茶を飲むならぜひ一度ここのスターバックスを訪ねてみてくれ。普通のスタバでは味わえない雰囲気ですぞ。窓から見える緑もとても美しい。ママさんはいつもソイチャイを飲むんじゃ。ラッキーちゃんは抹茶ラテを飲みおる。ぜひぜひここのスターバックスに一度ご来店ください。ナイスポーズですな。さあ今日はここまで。 See you!